朗報2025-26シーズン K2 の板一部モデルがちょっと値下がりします。24シーズンから円安等により全体的にかなりの値上がりになったスノーボード業界ですが、来季25-26シーズントップブランドの一つ K2 の人気モデルがちょっと値下がりします。昨年登場して大好評のオールラウンドモデルアルマナカは9200円から84700円に、パウダーフリーライドのベストセラーモデルのエクスカベーター96800円から91300円。どちらも K2 独自の技術であるボリュームシフトで高いレベルの操作性と安定性を両立、成長を続けるグローバルブランド K2 はユーザーを裏切らない。